こんにちは。本日は VBA の経験と実践力を証明する資格 VBA エキスパートについてご紹介します。この動画では VBA に興味がある方や VBA についてご存知がない方、そして VBA エキスパートを目指す方、このような方に向けた内容になっています。はじめまして。首都圏11拠点とオンラインにて社会人向けパソコンスクールを運営する株式会社 ISA の清水と申します。本日は Excel など仕事で使っている方にとても有効的な VBA について、そしてメリットを理解し対外的な証明になる資格 VBA エキスパートについてお話しいたします。この動画をご覧になっている方には VBA をすでに日々使っている方も多いのではないかと思います。今まさに Excel を使っている方で知らないとまずいと言われているのが VBA です。当社はパソコン研修専門に個人向け研修や企業向け集合型研修を得意としておりますが、 Excel の研修が最も多い中で VBA の研修はそれに追随しています。 VBA は業務効率化のために企業も社員に習得させたい注目のスキルだということが証明されています。その理由はとても簡単です。社員全員が VBA できるようになれば、大半の時間を費やしているパソコンでの業務に対してスピードと正確性が増し、生産性が上がると考えられています。 DX 化を推進する企業側には生産性が上がることで大きな利益につながりますし、私たちも早く仕事を終わらせて他の作業や自分のための時間に使うことができるようになります。そしてそれによって仕事へ取り組む意識も磨かれて、さらに生産性の向上につながる一石二鳥の研修として実施するメリットが大きいと考えられているからです。そのように VBA が注目されている中で、 VBA エキスパートは VBA の力を証明することができる注目の資格として取得を目指している方が右肩上がりに増えています。ここで VBA のお話をする前にマクロ機能について少し触れておきます。マクロ機能は、例えば Excel であれば Excel で行った操作を Excel に記録させて、その記録された操作をボタン一つで何度でも繰り返し実行させることができる機能のことです。つまり操作作業を自動化させることができます。この機能は Word や Access など他のアプリケーションにもありとても便利です。ただ記録した操作に何か不都合が発生した、例えばデータの抽出件数が変わったとか、そういった不規則な条件に対しては記録したマクロ操作は対応できません。それでは困ってしまいます。データは日々変わるものですね。そこでマクロを対応させるためには記録した操作の中を編集しないといけません。その編集作業が VBA というイメージで考えていきましょう。早く正確に操作ができて仕事が前に進むなら VBA で仕組みを作って正確性が増した方が当然いい、これは間違いありません。 VBA はあくまでも Excel や Access に対する命令なので、Excel さえできればすぐにプログラミングの学習が始められます。だからこそここまで普及し、一般企業が社員研修に当社のような専門校を利用しています。 VBA は体系的に整理しながら学習するのがおすすめです。また今は小学校からプログラミング教育が始まっています。高校でも必修化されています。これはプログラムを組むときに必要な論理的思考力の向上を目的とされていますが、私たちが VBA を学習することでビジネスに必要な論理的思考力も向上します。さらに VBA は AI に強いと言われている人気プログラミング言語 Python など資格も存在するこういった他の言語を次のステップとして考えていくこともできます。 VBA が普及し始めているといってもまだまだ使いこなしている人が少ないのが現状ですから、業務の生産性が上がりプログラミングの基礎から習得できる VBA をまず第一歩として学び始め、自分の人材価値を高めていきましょう。そのために VBA のルールを基本からしっかり覚え、習得目標をはっきりさせるためにも、
VBA エキスパートを目指した学習スタートをお勧めします。 VBA エキスパートとはオデッセイコミュニケーションズが実施しているマクロ VBA スキルを客観的に証明できる資格です。実際に業務で多用される機能、プログラムコードを重視した試験内容です。ただ資格取得した結果だけではなく、対策学習によってマクロ VBA の実務力がつけられます。もちろん終点職の実力アピールにも有効。さらに Excel、Access 両方のスタンダード資格取得をすると、VBA エキスパートスタンダードクラウン、こういった称号を得ることもできます。 VBA エキスパートはビジネスマンも学生の方も生産性の高いプロフェッショナルな人材になるために必須の資格として考えて、ぜひ資格取得を目標とされてください。